SUV でありながら18インチという大型タイヤを履いています。このサイズ高価なんですよね。3年ごとに4本まとめて交換が必要になるでしょう。費用は選び方で大きく差が出ます。最も安く済ませるならネットでタイヤを購入して整備工場や量販店で取り付けてもらう方法。この場合4本で約7万5000円が目安です。一方ディーラーに渡せるとレクサス承認の高性能タイヤを勧められるため割高になります。4本で20万円から30万円は覚悟しなくてはいけません。1本あたり5万円から6万円にもなるんです。同じタイヤ4本でも価格にこれほど幅があるのは驚きですよね。安いタイヤは魅力的です。でも MDX の静かな車内だからこそ安物タイヤではロードノイズが耳につきやすい点も悩ましいところです。タイヤ代をケチったら走行中に快適性を損なわれたなんてことになれば本末転倒です。